2024年7月13日土曜日14日、日曜日15日、月、祝の3連休に、国営ひたち海浜公園で開催となるラッキーフス20。初年度から、総合司会を担ってきた彼らだけに、3年目となる、ラッキーフス24を大いに盛り上げてくれることだろう。当日は、ラッキーフムアナウンサーと共に、メインステージの、レバレジーズプレゼンツレインボーステージで、ステージ転換時間を何より楽しいものにしてくれる。オズワルドと共に総合司会を務めるラッキーフムアナウンサーは、7月13日が、煙山優、14日が、小菅玲奈、15日が、菊池舞となる。今年もラッキーフスの、総合 MC を務めさせていただくことになりました。これまでよりもさらにスケールアップしたラッキーフス、どんどん大きくなっていく。数年後に子さんぶるためにもぜひお待ちしています。オズワルド伊藤俊介、今年もラッキーフスで MC をやらせていただける運びとなりました。もうラッキーフスがないと夏を感じられない体になっております。今年で3年目、毎年楽しさも熱量も更新してるので、今回も去年より盛り上がること間違いなしです。来て絶対に後悔しません。一緒に最高の夏やりましょう。プワルト畑の回遊出演アーティスト、出演アーティストが決定次第追加で1、7月13日アメフラッシュ、アリ、石井達也、ウィズアンディ、ウルフルズ、加藤ミリア、ニュー、キシガン、ザクライマルズ、ニュー、ジェジュン、ニュー、私立恵比寿中学、ニュー、水曜日のカンパネラ、スーパー、ドラゴン、スキャンダル、スリー、ナナオーダー、富岡愛、ニュー、ナイトテンポウィズファンシーラゴ、ニュー、バッテン少女隊、ニュー、遥か未来、ニュー、フロー、ニュー、森高千里、山、林部局等で2、7月14日、相川七瀬、エールザ翔太、ニュー、内首獄門同好会、XY、ニュー、クレバ、ニュー、ゴールデンボンバー、サイレントセイレーン、ニュー、ザ・バックホーン、ザ・ボーンズ、ニュー、ジャムズコレクション、ニュー、スクール、超ときめき、ハート宣伝部、ニュー、TS、ニュー、オジャオベルブライト、ハラミちゃん、ニュー、ヘイ、スミス、マンウィズアミッション、ムック、ロゼリア東電さん、7月15日新しい学校のリーダーズ、石崎ヒューイ、エディボーイ、キャンディチューン、ニュー、小鳥、シェボン、ジュース、イコールジュース、ニュー、四星球、ニュー、杉山清隆&オメガトライブ、ニュー、ダイス、ニュー、テトラ、ニュー、デフテック、ニュー、トンボコープ、ノベルコア、ニュー、フルーツジッパー、ボクーラ、レーズ、エースイレン、ロットングラフティ等チケット第3次先行発売、発売期間4月17日水曜日12時、5月7日火曜日23時59分、追加チケット大人12,800円、中高生6,400円、2日投資券大人24,000円、中高生12,000円、3日投資券大人35,000円、中高生17,500円、すべて税込み価格。小学生以下は入場無料、チケット保有の保護者1名につき2名まで。高校生以下の方は未成年者であることから、保護者扱いからは除外。当落発表日、5/11土曜日15時、ラッキーフスチケットページ、https://luckyfes.com/チケット。本年は、ひたちなか市誕生30周年を記念して、個人協賛の取り扱いも始めます。ひたちなか市のふるさと納税を活用することにより、ひたちなか市の財源を増やし、フレンズの経済的負担を軽減させて、ラッキーフスのフレンズを増やすことができる三位一体のメリットを享受することができます。ぜひご利用ください。7、13、1日券、1枚、
ラッキーフス24チケット https://www.satofull.jp/product/detail.product ID=14877386 個人協賛715入場分ラッキーフス24 https www.satofull.jp/product/detail. 今年は国内はもちろん韓国の K-POP や台湾、中国、モンゴルや東南アジアのアーティストとの出演交渉を進めており、音楽のクロスオーバーをさらにアジアやグローバルに進めてまいります。レインボーステージ、ウィングステージ、ガーデンステージ、ヒルズステージの4ステージに拡大、ラッキースペースも展開予定。